やってまいりました。くしゃみ何秒でできるか選手権。本日期待の選手は石野左京選手。できるだけ先端を細くします。スタート。10秒が経過しました。おっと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 、まだでした。豪快なくしゃみでゴール。20秒でした。思ったよりもした後は鼻が痒かったです。バイバイ。